2種類のもつを赤味噌と醤油をベースに、ニンニクと生姜で味付け。毎日一から丁寧に作り上げるのが人気の秘訣。さあ、恵比寿さん、いただいてみましょう。これもつ煮込みって食ったことないですよ、全然。あ、そうなんですか。どうですか、見た目は。まあ、見た目はそうですね、あんまり食べたいとは思わないかも。ちょっとでも美味しいって言うけど。どうですか。あ、いや、食べれないことはない。食べれないことはない。肉も綺麗な肉が好きなの、多分なんかこう持つじゃないところですね。味はどんな味とか。味はね、ちょっと塩気が効いてる味ですね。塩と味噌が味の麺になってるんじゃないですか。ちょっと俺もうまくできないですね、食レポがちょっと苦手。完食してくれましたか。完食しました。完食してますよ。完食。この頃ね、あんまり好き嫌いあると何でも食うようにしてるんですよ。そうです。本当に無理して食うとなんか食えるんですよね。食えるようになるんですよ。本当好き嫌いがなくなっていくよ。このもつ煮込みはご飯と一緒に食べるのも美味しいんですよ。